interesting to see the different collaborations, the artwork. ルイ・ヴィトンの歴史の長さというか、それをひしひしと感じる展示だなと思います。これだけ多くのアーティストさんたちとコラボレーションしているメゾンはなかなかないんじゃないかなって思いますし、個人的にフランク・ゲイリーさんの作品がすごく好きで、なんか彼のこの建築、その美術館のデザインとあのバッグのデザインにほっと心が惹かれたの。素敵なデザインとかっていうものは本当に普遍的で、新たに新鮮に時間が経つことによって目に映るんだなっていうのをとっても感じる今回の作品でした。また久々にじっとニコラの作品に再会できてとっても感動してます。これだけの遊び心があるコレクションだったりアイテムっていうのをこう時代とともに出してきたんだなというのをこう改めて感激したひととき